は以前にもアップしたことがあるんですが、最近またデトックスウォーターの作り方を聞かれることが多いので、今日は作るついでに撮影させていただきます。まずデトックスウォーターとは何かというところなんですけど、簡単に言うとフルーツや野菜、ハーブなどを入れて作った水のことを言います。入れるものは何でもいいんですけど、気になっている悩みに合わせた食材を入れて飲むのがおすすめです。例えば便秘でお悩みなら整腸作用のあるリンゴにするとか、脂肪燃焼を求めるなら新陳代謝を促進するグレープフルーツにするとか、そんな感じです。私が一番美味しいと思うのはイチゴを入れたデトックスウォーターなんですけど、長く続けることが大切なので手に入りやすい食材で作るといいと思います。私が最近よく飲んでいるのはビタミン C が豊富なレモンと、疲労回復が期待できるライムのデトックスウォーターです。今日はリンゴもあるので一緒に入れたいと思います。フルーツは皮ごと使うので食品にも使える重曹で洗います。大さじ1杯ほどで大丈夫です。汚れが取れてます。では先ほど洗ったフルーツを薄くカットしていきます。カットすることで水に栄養が行き渡りやすくなります。これをお好きな容器に入れていくんですけど、私は1リットル用のウェットというボトルを使います。デトックスウォーターは見た目も楽しめるので、こういった透明な容器がおすすめです。次に入れるものはミネラルウォーターか炭酸水なんですけど、私はいつも浄水器の水で作っています。今日は特に水がぬるいのが気になるので、まず氷を入れてから水を入れます。はい、これで冷蔵庫で一晩寝かせたら完成です。常温の水の方が体にはいいと言われていますが、デトックスウォーターの場合は食材を使うので冷蔵庫で冷やします。24時間以内の新鮮なうちに飲み切ってください。飲んだ後の果物はヨーグルトに入れて食べるのもいいですし、レモンやライムだったらお酒に入れたりもできます。飲むタイミングですけど、私は朝と入浴前後によく飲んでいます。睡眠中は水分が多く失われているので、私は寝起きでコップ1杯飲んでいるんですが、寝起きの水はとても体にいいと言われています。まず胃腸を刺激して便意を催してくれます。他には血液をサラサラにしてくれたり、美肌にも効果があるので、皆さんもぜひ朝コップ1杯の水を飲んでみてください。飲む量ですが、私と夫でこの容器1リットルずつ飲んでいます。常温の水1リットルを飲むのは大変ですけど、少し味がついていて冷たいと無理なく飲めると思います。食材の組み合わせに決まりはないので、得たい効果を重視したり飲みやすさを重視して、自分好みのデトックスウォーターを楽しんでください。それでは本日もご視聴ありがとうございました。